皆さんこんにちは、小場翔です。今日はですね、僕が普段どうやって動画を撮っているかということを少しお話ししたいと思います。メインチャンネルとサブチャンネルで若干様子が違うんですけども、おおよそ理解してもらえるかなと思いますので、今日はサブチャンネルの環境でね、普段通り自宅なんですがお話をしてみたいと思います。最近ですね、僕の友人に YouTube を始める方がちょこちょこ出てきて、仲間が増えてすごい嬉しいと思っているんですけれども、それ以外にも視聴者さんとお会いした時に、普段どうやって動画撮ってるんですかとか、YouTube のその仕様とかですね、そういったことを結構聞かれることが今まで以上に増えてきました。やはりこの時代ですから、ちょっと動画やってみたいなとかね、YouTube ほどではないけど、なんかこう映像ってどうやって作られてるんだろうなっていう興味をね、持つ人は多いんじゃないかと思います。なので、完全に趣味の世界というか、どこに需要があるのかよくわからないんですけど、今日ね動画撮ってみたいと思います。まず最初にカメラですね。でカメラというのは、正直何でもいいです。今は僕はハンディカムというね、ソニーの、いくらぐらいですかね、2万円3万円ぐらいのハンディカムで、撮っておりますが、別にスマホでも撮れるわけですね。あとはこれね、ライブ配信でいつも使っている、カメラです、ね、ちょっと自分が今映り込んでますけど、最近ちょっと調子悪くてライブやっててもちょっと中断しちゃったりするんで、あんまりこれ使っていけるか分かんないって不安になってるんですけどね。でその次に、普段サブチャンネルを撮っている時に、最近このハンディカムでこうやって画面映すことも多いんですけど、圧倒的に今まで使い続けているのがこの、一眼レフというかミラーレスなんですがカメラになります。これが本体 でこのレンズは別売りで、買ってます。で、こういうね、バリアングルっていうんですかね、こう自分で画面を見ながら動画が撮れるものがやっぱり YouTuber には向いているので、僕もそういうモデルを選んでいます。ちなみにこのカメラは、GH5S っていうですね、ちょっとこう YouTuber で、使ってる方もね、多いですけど人気のカメラですが、少し僕にはハイスペックなカメラかなと。でこの上についているのがマイクです。ちょっとね飛び出しておりますけれども、こういう感じでマイクがついております。これですね、いわゆる一眼レフの中にもマイクがあるんですけれども、それよりはこういうねマイクをつけた方がいい音が取れるということで、つけております。ちなみにこのカメラはですね、ゼンハイザーっていうすごくいいマイクを使っております。1万円とかではないマイクです。でこれがですね、僕が普段使っている照明ですね。照明はこの一眼レフで撮るときだけこう使っております。はい、光の量を抑えておりますけれども、一眼レフが若干うまく撮れないんで、光の量の調整で使っております。ちょっと僕のですね、この部屋がなんていうんですかね、ライトの位置があまりいいところにないんですよね。なので、ちょっとこのライトでちょっと補わないと、影が顔にできてしまって、なんかちょっとこう気持ち悪い映像になっちゃうので、それでちょっとこれを今使っているという状況ですね。これはずっともう部屋に置きっぱなしにしてあるセットで、電池をね変えたりとか SD カード入れ替えながら使っています。じゃあこれで動画を撮りましたと。そしたら今度こっちに移ってきて、パソコンですね。でパソコンでまず SD カードから、パソコンに動画を移します。それの時はこういうですね、よくあるこう USB でこうつないで SD カードをぶっ刺すようなこういったものを作って、自分が決めたフォルダーに入れてます。で僕の場合はですね、いくつこういうフォルダがあって、こういったものの中から選んで編集をしていくというような感じになります。僕が普段編集で使っているのが、こちらのですね、サイバーリンクパワーディレクターで、こういうふうに、ソフトが出ましたら、ここにもなんかサンプル動画みたいなのがあるんですよね。だからこれを一旦こう全部選んで全部消すとね、で自分が入れたいこの動画というのを、じゃあ今ね、せっかくなんで、じゃあ高橋さんの動画をね持ってきて、ここにドラッグアンドドロップをすると、そうするともう自動的にねこう読み込んでくれます。早いです、これすごいね。はい、でこれをこのタイムラインのところに入れるわけですね。そうするとここで動画見られるようになるわけですね。ちょっと回してみましょうか。皆さんこんにちは、高橋です。みたいな感じで、動画が始まってくるわけですね。で最初のちょっと何秒か邪魔だったんで、こういうところでね選んで、皆さん今始まったんで、じゃあ少し戻して、本当はショートカットキーでやるんですけど、今片手しか空いてないんでショートカットで無理やりやってますけど、じゃあこの辺までってなったら、ここでこう動画をね分割するっていうのをやりました。今わかりますかね、こう動画をですねここで分割するっていうのをやって、2つに分かりましたよね。でここを削除すると、これもショートカットでやっちゃうんですけど、こういうふうにパッと
削るという感じですね。何やってるのかっていうと、動画で動画の、削除ね、で削除して、クリップを詰めるね、オルトデリートっていうこのショートカット今ここでやったという感じです。まあ、そんな感じで、まあ、こう動画をですね流しながらこうまあね手にこうやってって、まあ、動画を作ります。いや文字を入れたい場合はこのテキストっていう動画あってこれをねパーって持ってきてなんかボーンって入れてここで、はい、タイトルの編集っていうのをやるとここでね今ちょっと白地になってて見づらいんですが、まあ、色を変えて黒字とかにすると、OK こういう感じで字が出ます。で例えばこう文字ずらしたりとかあとはなんだろうねフォント変える、うん、これ僕よく使うのこのフォントですけどとかあと、まあ、色変えて例えば青にしましょうとかね、うん、やるわけですね。であとフォントっていうのはいろいろできて例えば境界線つけましょうみたいな、まあ、なぜか水色になってますけど白くしましょうと、まあ、読みやすいですね、うん、とか例えばあんまり僕はやんないですけどシャドウねこう分かりますかねこうシャドウつけるとちょっとかっこいいかなみたいなねあんまり僕はやんないですけどね、うん、とかっていうのでこうなんかタイトルとかあと大きさ変えたりしてドーンみたいなね。で当然ここの字幕の長さっていうのも変えられるんで、ね、字幕を大きくしたり小さくしたりとかっていうのもできます。もう一個このソフトならではなのか分かんないですけどこう字幕ルームみたいなのがあってねここでもうなんかそのまま字幕挿入みたいな感じでこうやって字幕をね打っていけるみたいなのもあります。こういう風にまあ字幕が出る、まあ、これも多少フォントはいじれますけど、まあ、さっきの方が、まあ、場所とかの自由度が高いんで、うん、こっちを使うかあっちを使うかその代わりこっちの方がなんかパカパカ早く打ち込めるんでねでこう字幕をずらしたりとか字幕の長さを変えたりとかもまあできるわけですね。でまあただ僕の場合はそんなにこうヘビーな編集はしないのでほとんど、まあ、カットをしてるだけです。僕が編集するときは昔は結構その字幕入れたりとかまあ、カットするときもめちゃめちゃ細かくカットとかしたんですけどすごい大変なんですよ労力が。で正直カットをして動画の数が減るぐらいだったら毎日動画出した方がいいなっていうふうに僕は思っているのでなるべく編集の手間かからないようにやってます。なのでぶっちゃけパソコンで昔は結構いろいろやってたんでパソコンが必要だったんですけど今の編集レベルだと別にスマホとかタブレットでも十分できるかなとは個人的には思います。はい、まあ、いずれにせよこういう風に動画を撮ってですねで書き出しっていうのを行います。よくわかんない方も多いと思うんですけどここで今編集したデータっていうのは別に動画の元データを変えたわけじゃなくてそのなんか編集中データみたいなのが存在してるわけですね。そうではなくてその編集中データからもう一度動画に書き出しをしないといけないということで、まあ、ここの今ちょっとピンボケしちゃってるかもしれないですけどここにね出力っていうところがあって、まあ、そこからねいろいろこう設定を決めてですね、まあ、出力をするというような感じになります。そうするとどうですかね大体、まあパソコンのスペックにもよるんですけど結構この、ソフトは軽めなんですが例えば10分の動画であれば、うん、すごいねハイスペックであれば多分7分とか5分ぐらいで書き出すことも可能だとは思うんですが、まあ、ざっくり、まあ、1.23 倍から 1.5 倍ぐらいですかね時間としては。だ10分だったら15分ぐらい見とけば、ちょっとロースペックだと多分20分ぐらいかかるかなというふうに思いますが、まあ、それぐらいかけてまあ動画を書き出すわけですね。でじゃあ実際まあ動画をじゃあ書き出しましたという上で、まあ、実際どうしていくのかということなんですが、まあ、インターネットの中で YouTube にアクセスをします。まあ、今は僕、このサブチャンネルの、ところにアクセスをしているんですけれども、まあ、ここでですね、動画のアップロードをしますね。はい、ここに、ボタンがあります。これを押すと動画をアップロードライブ配信とかってあるんですけど、まあ、動画をアップロードするとでここで公開予約とかっていうのを僕は選びます。まあ、なんでかっていうと公開のね時間をこう自分で決めたいからですね。でまあ例えばさっき、まあ、動画なんですけどこれあらかじめね書き出しておいた動画なんですけどこれでアップロードしていくっていう感じですね。でここでまあタイトルを直したりここも概要欄はデフォルトになってるんで自分で随時直したりあとはここで、好きな、いつね、アップロードしたいかっていうのを決めたりするわけですね。はい。あとサムネイルとかも自分でここで、YouTube が3つぐらいおすすめのやつを、用意してくれます。動画の中から3つのタイミングで、サムネイルこれがいいんじゃないですかってやってくれるんですけど、まあそうではなくて、自分でね、用意します、サムネイルはね。
ていう感じで公開予約をするというような形になります。まあ、ちょっと今はアップロードしたくないんでキャンセルしますけどね。まあ、そんな感じで実際普段の動画というのは制作しています。例えば、まあ、テーマ決めとかね、例えば台本を用意するっていう時間は一旦省きますけど、撮るって決めちゃえばまず撮影時間、まあ、僕の場合大体1本の動画で10分から20分ぐらいですね。たまにしかないですけど、一回やり始めて、あ、ちょっとやり直そうと思って一回ボツにしてもう一回やり直すと当然まあ20分以上かかっちゃいますけど、ほとんどの動画に関しては10分から20分ぐらいですね。で、その動画をこっちのパソコンに移して、で、映したものを今みたいに編集して書き出ししてアップロードするので、だいたい1本の動画を作るのにざっくりですよ1時間ぐらいですね。はい、ただ1個の作業を単独にやってるわけじゃないんですよ。例えば動画をこっちのパソコンに読み込ませている間にもう1本別の撮影をしたりとか、あとは、まあ、同時にね、例えば動画を読み込ませている間に例えばパソコンなんでメール返信の仕事をしたりとか、まあ、あとは例えば、まあ、それこそ家に僕いますからね、動画を書き出している時間15分とか、ね、20分とか時間が余りますから、その間にちょっと家事をね、皿洗いとかやったりとか、まあ、そういうことをしてますから、完全に 100% 拘束されてるわけじゃないんで、まあ、ざっくりそうですね、1時間弱ぐらい、まあ、50分ぐらいですかね、1本あたりの動画にかかっているというような感じです。だから実際撮影してる時間っていうのが、まあ、10分とか20分なんで、実はその裏側に、倍以上の時間がかかっているということになります。まあ、しょうがないですよね。だって自分が撮った動画を見ながら編集するわけなので、まあ、自分が撮ってそのすぐ瞬間にね編集すれば、あそこで言い間違えたとか覚えてるからいいけど、1週間とか経っちゃうともう何言ったか忘れちゃいますから、結局見直さないといけないんで、そうするとね、結局1回自分が撮った10分間をもう1回繰り返すってことになるんで、どうやっても2倍以上の時間はかかっちゃうわけなんで、まあその辺は仕方ないかなと思いますね。で、もしこれがですね、メインチャンネルだったりとか、あとは編集さんに編集をしていただく場合なんですけども、僕がよく使っているのはこの大容量ファイル、ギガファイル便っていうですね、サービスを使ってます。これ無料のサービスなんですけど、ここにですねドラッグ&ドロップをすると、動画ファイルとか結構重いやつ1ファイル200ギガまで個数無制限で人に送ることができます。で、日付も選べて1週間っていうのもあるし、14日21日30日とかっていうのも選べる。全部多分お金はかかんないと思います。なので非常に便利で、これで URL をシェアするだけでもらった人はダウンロードができるので、まあ、ここにアップします。まあ、ここにアップするのも時間結構かかるんですけど、まあ、ただこれもさっきと同じで、例えばここにアップしてる間に別の動画を撮ったりとか、まあ、メールで仕事を進めたりとか、まあ、ちょっと家事やったりとか、まあ、普通にね自分の休憩時間にしたりということもできるので、まあ、そんなに負担はないですね。だから、まあ、他の方に編集をしていただくという意味で言うと、1個の動画にかかる手間っていうのはざっくり、まあ、20分、30分ぐらいには済んでるかなというふうには思います。なので、まあ、自分でも今編集一部やっておりますし、ただメインチャンネル含めるとね、そうですね、7、8割ぐらいの動画は編集の方にやっていただいてるんですけれども、まあ、そんな風にキャスト STV の動画はできております。まあ、ちょっとね、誰得な動画かわからなかったんですが、いかがだったでしょうか。まあ、ぜひね、これから動画やりたいとか、まあ、YouTube やりたいという方はね、参考にしていただければというふうに思います。はい、というわけで、本日の動画は以上です。最後までご視聴いただきまして、ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。何か動画に質問があれば、コメント欄にコメントお願いします。